んこんにちは、H ナウドのファッションデザイナーの直人です。学校では絶対教えてくれない、この動画、今回はちょっと授業らしくなる、デザインの構築の方法、これをですね、皆さんにレクチャーしたいと思っています。まあね、プロの方はね、まあいろいろね、やり方が持ってらっしゃると思いますが、まあこれから勉強しようとか、学生の皆さんとかね、今からこう、最近アパレルのファッションデザインになりましたみたいな人は、意外とそのデザインの組み立てってどういう風にすればいいのかってわかんないと思うんですよね。でね、すげえ間違いのやり方でデザインを構築してる人って結構いっぱいいると思うんで、それをですね、この動画、10分ぐらいのね、この動画を聞いてもらえれば、あ、そういうやり方あったのかっていうことを改めてこう考えさせられるような、まあ、デザインのね、構築方法がありますので、それを教えたいと思っています。ということでね、ぜひ最後までチェックしてくださいね、ということで。例えば、まあ僕もね、学生時代、デザインをなんかしようかなと、服のね。そうすると、まずやることは、こうね、紙に、そうだなぁ、どんな服っつって、なんか、ちょっとこういう肩のショルダーで、肩が張ってて、こうちょっとこうドレープが流れるような、こうちょっとかっこいいデザインをこう作ろうかなと。みたいな。ね。汚いから見えるかわかんないけど。まず、こうデザイン、もちろんデザインを書くんで、デザイン画っていうとこから、入っちゃうっていう人ほとんどだと思うんですよね。当たり前ですよね。だからデザイン画を描かないといけないから。なんですが、こういうやり方をやるとですね、ぶっちゃけ、ネタがつきますと。まあ、1回2回のね、コンテストとか、まあ、趣味でやりましょうだったらいいんですけど、毎シーズン、もう何百着もですね、服を。例えばそれを5年、10年、20年、30年、そうやって続けてデザインを出していくっていうことは、もうここでね、フラフラフラって書いてても、難しいのがあるんですね。だからこれって結構デザインって、なんか頭の中から、なんかすごい直感のインスピレーションみたいな感じのイメージがあると思いますけど、実はきちんとですね、こうフレームワークみたいにして作って構築していくっていうこと結構大事なんですね。まあ、それでね、例えば、まあ、服のスタイルの一番ポイントって、シルエットってあるじゃないですか。シルエット。うん。こう、A ラインだとかね、B ラインだとか、いろいろあるじゃん。P ラインはないか。X ラインだとかね。例えば、まあ、A ラインがありますよね。シルエットね。ざっと大きいシルエット。丸いシルエットとか、長方形とか。まあさっき言った、まあ逆算とかね。あるじゃないですか。これね、結構大事で、これまあ服のデザイン以外にも、キャラクターの設定とかね、アニメのキャラクターとか、よく見ると、ちゃんとこういうね、大きなシルエットで作られてる映画いっぱいあるんですよ。例えばモンスターインクとか、目を凝らしてみてください。もう、いろんなシルエットが、ちゃんとキャラクターごとにできてるんですよね。あれって偶然、モンスターインクのなんか目玉の子とかいるじゃないですか。角の生えたあの、主人公の二人。こんなやつを作ろうかな、とかっていう発想じゃないんです。もうこういう、まずフレームワークでシルエットを決めて、その中にキャラクターのデザインをはめ込んでいくというところに始まってますと。だからこれも、いわゆるファッションデザインとしてはかなり重要なんですよね。じゃあ、こう、シルエットがありますよね。あと、なんだ？シルエット？まあ、例えば、コンセプト。まあ、さっき言った、もう、じゃあ、アニマルとか、ドレスとか、フォーマル、カジュアルとかね。コンセプトがあります。汚ねえな、字が。その後、例えばもうちょっと細かく絞り出すため、まあ、これだけでも結構いけるじゃないですか。
三角形のシルエットのアニマルの服。ねえ、どんな服でしょう。でも、かなり絞り込みできますよね。ここで言うと、じゃあ、例えばもう顔があるから、もう描けないですね、これね。顔があるから、まあ三角形ってことは、こう、裾が広がってて、ここが、例えば、ヒョウ柄の、服と。わかりますよね。まあ自分が作りたいか作れないか、そこはもうちょっと考えないといけないですけど、まあ、導き出せるものってあるじゃないですか。何もないここの真っさらな状態からデザインを考えるよりも、頭の中が整理できますよね。でも、これってまだまだあれで、実はさらにもっともっといろいろあるんです。ここに、例えば、年齢、まあ、年、例えば、こう、50歳ぐらい。これ、40、30、20代、10代。ありますよね。あとは、どうだな、カラー。ここも決めちゃう。例えば、白、黒、青、赤。そして、なんだ？いや、もう、プライスとかね。プライス。っていうことで、これ1000万と、1着。500万。10万。1万と。1000円。まあ、こんな感じで、フレームを作っていくわけですね。で、そっからなんですよ。そっから、これをどういうふうに組み合わすのかっていうところがデザインのセンスとか、ギミックだったりするわけですね。例えば、シルエットが三角で、アニマルモチーフだと。で、50代の大阪のおばちゃんが着る、赤い服って言ったらなんとなくほら、あ、こんなド派手な、なんかおばちゃんがファーを着てさ、なるじゃないですか。だからそこをどうひねるかと。デザインでね、個性で。じゃあ三角形のシルエットのドレスじゃないですか。あくまで想像するのは三角形って言ったらドレスかなと。ね。こう、顔があると、こう広がるような、こう、ドレスだと。さあ、じゃあコンセプトをどうしようと。さっき言ったね、三角形だとドレスだから、これでドレスに行っちゃうと面白くないじゃないですか。まんまだから。これでフォーマルも、まあ、面白くないと。これでカジュアル行っちゃおうかなと。カジュアル。三角形のこういう広がるようなデザインのシルエットのカジュアルな服を作る。これが一番なんか、どんなんって思うやん。ね。じゃあカジュアルの要素って何だろうと。皆さん想像してほしいんです。カジュアルって何だろう。スニーカーでしょ？デニムでしょ？あとなんだ ?T シャツとかあるじゃないですか。カジュアルの要素って。パーカーとかさ。まあ、例えばデニム。ね。カジュアルっつったら、まあ、やっぱデニムでさ、ちょっとこう、古着っぽいよねとか、ネルシャツだよね。なると、じゃあここの三角形シルエットのドレスを、だいたいドレスって言うと、シルクだとかね。なんだの、なんか、サテンだとか。つるっとしたフォーマルなね。もの想像しますけど、カジュアルで行くんだったら、このドレスを、あ、全部デニムの素材で行こうと。もしくは、デニムパンツを解体して、継ぎはぎのように作っちゃおう。っていうことに、頭が行きますよね。これね。この段階で。ここでいろいろ組み合わせるわけですよ。あ、カジュアルだな。でも、ああ、そうだな、と。デニムパンツを解体してドレス作ったら、ちょっとそんなのあんまり今まで見たことねえな。行ってみようかな、と。ちょっと思うじゃないですか。じゃあ次、年齢。なんだけど、50代を目指そうと。カジュアルって言ったら今まで、はい、20代、はい、10代かな。なんとなくね。そこを、うん、まあ、カジュアルで20代、10代当たり前だから、ちょっと年齢高いおばちゃんとかに行っちゃおうかなと。ね。行こうかな。
なおかつカラーは、黒に行っちゃおうかなと。おい、デニムっつったらブルーじゃんと。でも、あ、黒。じゃあ、どうしよう。50代着るんだったらそうだな、なんかもうちょっとあれかな、なんかこう、じゃ、ちょっとゴージャスな感じにしようかなと思って、ここにじゃあ、ちょっとこう、ミンクのファーっぽい、フェイクファーみたいなのがこう、つくようにしようかとかさ。いや、ここら辺ちょっとスワロとか、刺繍とか入れちゃおうかな、みたいなさ。50代のために。なおかつ黒。ああ、そっか、黒でね、デニム、まあ、ブラックデニムもあるけど、それもおもんねえなと思って、そうだな。じゃあ、これは、後染めを加工で、裾から染め上げようと。デニムを、パッチワークした後に。だと。ね。そうすると、今まで、三角形でドレスって言ったら、まあ、皆さん想像してください。ウェディングドレスみたいなやつとか、フォーマルだとかもいろいろありますよね。なんとなく。ただ、このように自分のフレームワークを、網だくじのように自分でこう、ん？待って、ちょっとこうしよう、こうしよう。これだと普通だよね。もう一回っていうことを練り直していくと、なんかさ、頭の中で、うわ、これこういうデザインしようかなっていうことを考えなくても、デザインって結構導き出せるんですよ。これね。なおかつプライス。まあこれも結構大事。本当はこっから攻めた方がいいのじゃないかなと僕は思ってますよ、プライス。だってこれで1000円の服を作るのか、1000万の服を作るのかでは全くちょっと違うからね。だからまあ、シルエットを決めたら次、値段。まあ、というかもう最初に値段を決める。これが一番かもね、まずね。うん。よっしゃ、1000万円の服作ろうよ、と。ね。1000万。じゃあ、1000万の値段だったらいくらで作れるかなって考えてみてほしいです。もちろん100円でも1000万の服は作れるし、ね。いろいろあるよ。でもじゃあ1000万、うん、そうだな。じゃあざっとね、わかりやすく考えて、じゃあ500万円。500万円も材料とか縫製とか使えるよ。ね。だったら、うわ、これ500万あるんだったら、ここなんかちょっと、プラチナ加工で黒くしようかなとか、プラチナは無理だけど、まあ、そのようにして、デザインを導き出せるということなんですね。だからね、多分皆さん最初になんかね、頭の中でなんかデザインをしようって思ってる人いっぱいいると思うんですけど、実はそういうことって非常に面白くないデザインが浮かびやすいと。うん、だからこれってさ、ぶっちゃけね、多分中学生でもできるデザイン発想だと僕は思ってるんですよ。もうプロでさ、専門学校に行かないとできないとかさ、なんかさ、感性があって才能がある人ができないとか、全くそんなことないじゃないですか。ただ単に、シルエットを書いて、なんとなくコンセプトを立てますと。年齢層とかカラーとかプライスとかもっと他にもありますよ。夏着る服、冬、暑い服、袖が長い、などいろいろ、もうここをもっともっと細かく出せば出すほど、複雑なデザインになっていきます。まあ最終的には、いくらの商品を作るのか、これ結構大事なんで、やっぱここを一番最初にね、ターゲットとして置いとくべきですけど、じゃあこの中でこの組み合わせだったらどういうものができるのかっていうことは、このようにフレームワークを使うと、いとも簡単にできてしまうということですね。個性的じゃないですか。で、こう A ラインのドレスだけど、全部デニムになってて、こう、フェイクファーがついて、下がさ、なんかプラチナコーティングみたいになってると。そんな服あんまないでしょ。でも、これ僕がさ、なんとなくこれ、頭でね、なんかこう、電撃のショックが受けて、こういうデザインを発想したっていうことじゃない、ということを説明しましたよね。こう流れで言う。あ、こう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 しよう、こうしよう。これ思んないよね。カジュアルだったらこうだからこう変えよう。まあそういうことで、このようにデザインっていうのが導き出せるっていう、一つのこれはね、一個、めちゃくちゃ、単純なパターンっていうことで、皆さんに今回レクチャーしましたということなんで、今回ね、またね、皆さんすごくためになったなという人は、絶対にチャンネル登録とですね、あとコメント欄にコメントをください。私もこういうの、ああ、よかったですとか、他にこういう質問がありますみたいなことをね、ぜひね、質問も書いていただきたいと思っておりますということで、
今回は、デザインの構築の仕方を、皆さんにレクチャーしました。どうもありがとうございました。それでは次回もよろしくお願いします。さよなら。